一時は40万円台に、新体制でも人気のキング&プリンス、初ファンミチケットが高額転売。5月23日により、橋山&永瀬角による二人体制がスタートしたキング&プリンス、以下、キンプリ。再始動後のニューシングル、何者、6月21日リリースが、オリコン週間シングルランキングで、初週 54.4 万を売り上げた。そんなキンプリは7月2日にグループ初のファンミーティング、キング&プリンスと打ち合わせ、東京有明アリーナを開催。本番前の段階で、ネット上の一部チケット売買サイトでは、高額転売が相次いでしまった。岸優太、神宮寺優太、平野紫耀が脱退する前、5人で最後に出したシングル、Life Goes On / We Are Young、2月22日発売は、初週 103.2 万枚という大ヒットを記録しました。しかし、2人になったことを考えれば、最新シングル、何者も十分売れていると言えるラインでしょう。新規一点の橋と永瀬は、7月2日に初のアリ観客イベントを2公演実施、5月23日に開催が発表された際、ファンの間で激戦が予想されていました、スポーツ紙記者。そもそも、このファンミーティングは、何者のファンクラブ限定バージョン、リアーティアラ版に応募権利がついていたもの。同商品は5月23日から6月2日午後11時59分までの間に、ジャニーズショップ公式オンラインストアで予約を受け付けていた。なお、購入枚数に関わらず、応募は1人につき1回のみ。キンプリが所属するレコード会社ユニバーサル・ミュージックのサイトでは、リアーティアラ版の購入先や、ジャニーズショップファンクラブの登録情報が異なる場合、チケット応募が無効になると注意喚起した。アリーナクラスでの2公演とはいえ、相当な狭き門です。運営側としては不本意でしょうが、当選発表後はチケット売買サイトで当選権利が高値で転売されていました。リアーティアラ版は定価1650円、税込みですが、一時は20から40万円台の出品もあったほど、ファンミーティング直前の6月下旬、時点だと安くても1から2万円台でしたが、どうしても参加したいというファンは多かったのでしょう。かなりのチケットが取引中になっていましたからね。転売行為を問題視する SNS 上のファンは当日の本人確認を求めていました。一方、6月26日にはキング&プリンスと打ち合わせの生配信が決定。ジョニー、Sネット、オンラインにて1800円。キンプリファンクラブ会員2000円、ジャニーズファミリークラブ会員という価格で視聴チケットの販売を開始した。見逃し配信、7月3日の準備ができ次第5日午後11時59分までも行い、キンプリサイドの手厚い対応にファンは感謝している。そして、そもそもこのリアーティアラ版は6月2日をもって予約受付期間が終了しているため、これ以降に正規で新品を購入することはできない。CD 自体もプレミア商品となっており、フリマアプリメルカリでは新品で3から4000円なども出回っている。定価以下の1000円台は売り切れが続出している状況だ。6月下旬時点、シングルの売り上げは好調であり、まずは幸先の良いスタートとなったキンプリ。今後はファンに会う機会を増やしていってほしいものだ。